こんにちは、あかりんこと吉田あかりです。さあ今日はですね、マジョリカマジロカから出たこちらのちっちゃいこの可愛いリップを紹介していきたいと思います。それでは今日も行きましょう。ラインの女子力動画スタートです。では早速紹介していきたいと思います。今日紹介するのはこちら、マジョリカマジョルカから出たピュアピュアキッス。お値段は800円になります。はい、見てもらったら分かるように私の親指とほとんど長さが変わりません。こちらのリップクリームを紹介していきたいと思います。で、まあまず軽く紹介すると、このリップはウルゴイベールで唇がピュアに色づくティントエッセンスリップになっています。で、ウルゴイ成分がしっかり入ってるので唇の乾燥を防いでくれたり保湿効果もあるのでリップクリームとしても使えます。で、ティント成分も入ってるから色も持続するし、で、あともう一つが唇の水分量に合わせて自分だけの色に発色してくれるっていう、よくあるやつです。で、こちらの商品は3色展開になるんですけど、もうあと1色のクリアレッドっていうカラーがもう全然どこにも出なくて、今回はこっちの51番のピンクっぽいカラーとこっちの59番のコーラル系のカラーしかゲットできませんでした。なので今日はこちらの2つを紹介していきますね。匂いは無臭な感じです。何の匂いもしない感じですね。ではまず手に出して色味を見てもらいたいと思います。手に出してみるとこんな感じの色味です。こっち側が51番のピンクっぽいカラーで、こっちが59番のコーラル系のカラーになってます。こうやって見たら結構ビビッドなカラーが出るのかなって思うんですけど、手に出してみるとすごくクリアっぽいカラーです。なんかこのリップクリームの構造がこの色よりクリアっぽく発色されるっていうような構造みたいで、なんかよく塗って時間が経つとすごい発色が良くなってくるっていうリップあるじゃないですか。それと逆でこれは塗るとクリアっぽく発色されるような感じです。なんかちょっと新しいなと思って今回買ってみたんですよね。で、手に出した感じのテクスチャーは、本当にリップクリームを上から塗ったみたいな感じで、すごくしっとりしてるし、保湿成分もしっかり入ってるし、あんまりベタベタしないです。で、手でしっかりこすると、ティント成分が入ってるので、若干ですけど、色味は残ります。ということで、色味が分かったところで、早速唇に塗っていきたいと思います。じゃあ今、塗ってるリップ落としますね。はい、こんな感じで完全に唇の色味がなくなったので、51番のピンクっぽいカラーから唇に塗っていきたいと思います。51番のピンクっぽいカラーはこんな感じです。なんかさ、塗った直後からさ、しっかりクリアに発色される感じなんですよね、これ。本当にもうリップクリームっていう感じで、めっちゃしっかり保湿されてる感じがあります。もうナチュラルメイクとかだとこれ一本で本当に十分だなって思いますね。じゃあ続いて落として、59番のコーラル系を塗っていきたいと思います。はい、59番のコーラル系のカラーはこんな感じです。なんか、ピンクと比べてみると、そんなにコーラル味が強くない気がする。でもこっちの方がなんか肌馴染みのいいピンクっていう感じなので、まあ、そういった面ではコーラルなのかなとは思うんですけど、まあ、どっちもナチュラルなので、すごいメイクに合わせて使い分けしたらすごく使いやすいと思うんですけど、まあ、肌の色との相性で言えば、肌の色がイエローベース、ちょっと黄みがかった肌の方には、こっちのコーラル系の方が馴染むのかな。で、ちょっと私みたいにちょっとピンク系というかブルー系というか、あんまり黄みがないような方には、こっちのピンクが合わせやすいんじゃないかなって思います。これ一本ですごく潤ってくれるし、ちゃんとツヤっとしてくれるし、色もちゃんと発色されるし、なおかつティント成分が入ってるっていうことで、これ今結構塗ってから買ったんですけど、こうやって100均のお尻拭きでこうポンポンって拭いてもそんなに色が取れることなく、お尻拭きにも全然色はついてないです。しっかり色も残ってくれるし、これはすごい学生にはめっちゃおすすめなんじゃないかなって思います。お値段も800円だし、こんだけコンパクトだから、制服の胸ポケットとか、まあ、スカートのポケットとかに入れてても全然かさばんないし、ナチュラルだから高速でメイクが禁止でできないよっていう方も、唇に色があるだけで全然顔の明るさとか雰囲気が変わるので、まあ、こういうので、こう色味を足して、こうやって唇だけでもちょっとツヤっと可愛い女の子らしさを出してみてもいいんじゃないかなっていうふうに思います。あとまあ、学生さん以外でも、すっぴんの上にこれだけつけるだけでも全然違うから、オフィスメイクとかにも全然使えると思います。そんなに濃くないので。あとナチュラルメイクが好きな方とか、誰でも似合いそうな使いやすいリップになってると思うので、ぜひ皆さんもチェックしてみてください。はい、というわけで今日はですね、こちらのマジョリカマジョルカから出たピュアピュアキッスの紹介をさせていただきました。この動画が良かったと思ってくださった方は、ぜひ、チャンネル登録、そしてグッドボタンもよろしくお願いします。そしてこの動画を見てくれたあなたにおすすめしたい動画を下の概要欄にたくさんリンク貼っておくので、そちらの方から違う動画も見て帰ってください。よろしくお願いします。はい、というわけで今日も見ていただきありがとうございました。また次の動画もお楽しみに。あかりんこと吉田あかりでした。バイバーイ。
What? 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 What?